はい、こんにちは。VOJ です。ですね、私が、今っていうかずっと使ってるタブレットがあるんですけど、はい、こいつなんですけど、ソニーの Xperia Z3 タブレットコンパクトってやつですね。この8インチタブレット、これ発売がね、2014年なんですよ。そこからね、ずっと使ってるんですけど、これね、もうちょっとね、やばいんですよね。こんな風にね、電源は入って使えるんですけど、バッテリーがね膨らんでるんですよ。よくある症状なんですけど、もうここがね液晶とか浮いちゃってもう開いちゃってるんですね、実は。これ一応まだねタッチとかねちゃんと効くんですけど、さすがにこの状態はね嫌なので、どうしようかなと思ってたんですよ。ただ実はねこれね一回修理しているんですよ。同じ表情でねこう膨らんじゃって、前も膨らんじゃって一回ねソニーに修理出したんですよ、その時に。でね、2万円ぐらい取られたんですね。バッテリー交換とこのね側もヘロヘロだったんで、このね外側も交換してもらって新品同様になって2万円で修理したんですけど、さすがにもうねバッテリーもね、部品がないということで、ね、修理はできないんでね、これもうねすごい気に入ってて、大きさもちょうどいいしね、本当使いやすいんで、Android OS6 までしかね上げられないんで、ちょっとねもう古いんですけど、これに変わるやつが出ないんですよね。NEC とかの、ね、国内製品あるんですけど、ちょっとね動作がもっさりしてるし、ね、あんまり使い勝手良くなさそうだしね。かといってねやっぱり中華タブレットはちょっとあんまり買いたくないんで、日本メーカーが欲しいんでね、やっぱりちょっとね、どうしようか悩んで、でね iPad mini に行こうか Apple に行こうかと思ったんですけど、やっぱこれをね、使いたいということで、これをね修理することにしました、今回。はい、バッテリーをね変えました。バッテリーね、皆さんよく買ってるやつですね。はい、ROWA JAPAN、ね、有名なね、ROWAで買いました。こんな感じでね、交換用の、リチウムイオンバッテリーとね、交換用の工具もね、ついてます。これ確かね、4000円ぐらいだったと思うんですけどね。はい、これを買ってね、これで、バッテリー交換してみたいと思います。ここでもう開いちゃってるんでね、はい、開けやすいんですけど、このね、液晶画面のところをこう開いてね、交換という形になります。では早速ね、交換してみたいと思います。
はい、ということでバッテリー交換完了しました。はい、とりあえずは大丈夫そうですね。もともとついてた両面テープをそのまま再利用してね、加熱してね、接着したんですけど、ちゃんとね貼り付いてます。今のところはね。まあそのうちね、粘着力が弱くなってるんで、そのうちまた剥がれてくるかもしれないですけどね。まあどっちみち剥がれなくてもね、もう防水はね期待できないんでね、まあ防水のね水がねあるような環境では使わないですけど、はい、とりあえずはね、正常に、交換が完了しました。はい、充電もね問題なくできましたので、これでねまたしばらく使おうと思いますね。はい、取り出したねこのソニーのバッテリーなんですけど、やっぱりこれねガスが発生してかなり膨らんでいるので、これでもうね裏蓋というかね、表面の液晶が浮いちゃってる状態でしたね。はい、これにねガス抜くためにここに穴開けてね、ガス抜くっていう方法もあるんですけどね、セルに傷つけちゃうと発火しちゃうんで非常に危ないんでね、それはしないで、はい、交換バッテリーを入れました。はい、非常に気に入ってるんでね、しばらく使おうと思います。はい、これがもうダメになったらね iPad mini にするか、ね、ソニーがまた新しいのね、これ8インチサイズのタブレットを出してくれればね買い替えるんですけどね、はい、それまでちょっとねこれ頑張って使おうと思います。ということで今回はソニーの Xperia Z3 タブレットコンパクトのねバッテリーを交換しました。ありがとうございました。